ずれちゃったよ。熱い、これ本当に熱い。熱くていらんねえよ。いやー、ソロストーブもいいけどこれもいいな。簡単で薪そのままで放り込めるのいいよ。やっぱ煮炊きするのソロストーブ長いままだとな、やりづらいもんな、やっぱりな。